怪獣アカデミー5宇宙侍ザンギル。身長 2.2 メートルから54メートル、体重77キログラムから5.4 万トン。大きな姿の時はなんとオスのゴリラおよそ30万頭の重さ。倒したはずの怪獣が幽霊のように現れた場所に必ずいたのが、右腕が刀のような謎の男。そう、その男こそザンギル。ゲント隊長はザンギルとたまたまお話しすることがあったようで、さまよう怪獣の魂を成仏させる使命があると語ったそうです。おいしくなれ。そんなザンギルですが、再び現れたニジカガチをブレーザーと一緒に倒した後、目撃情報が止んでしまったのです。一体どこへ行ったんでしょうか。遠い銀河のブレーザー、まばゆい光の中からやってきた正義の巨人、ウルトラマンブレーザー、毎週土曜朝9時放送中。